皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーの大義パイや台湾語カルタのコーナーです。今日は台湾語カルタをまとめてご紹介したいと思います。台湾ダーの台湾語カルタというのは2022年にクラウドファンディングを通じて生産をし、台湾全国の幼稚園に配られた台湾語の音を学ぶためのカルタです。今日は一枚一枚それを解説していきたいと思います。今回使うのは歴史の長い教会ローマ字 POJ 版の方です。ピンク色の箱の方です。TL 版はまた別の動画に譲ります。全部33枚を一気にご紹介すると長くなってしまうので、今日は子音だけをご紹介したいと思います。それでは1枚目。北联西鉄北ピーペ北聯西鉄北ピーペ白崎が手で琵琶を向いているという一枚です。この P の音は無気音といって息をゆっくりと解放する音なので気をつけてください。2枚目は PH。碰氣甲芳拍噗啊碰氣甲芳拍噗啊リスが蜂に拍手をするという一枚です。PH の音は有気音、つまり溜めた息を一気に吐き出すという音なので、ポ、パ、パという風に勢いよく息を吐き出して発音してくださいね。3枚目はこちら。馬仔望着米苔目馬仔望着米苔目B の音は台湾語にはあるけれども、華語、中国語にはない音です。日本語のバビブベボの音とほぼ同じなので発音しやすいですね。ベア、馬がビータイバという米うどんの夢を見るという一枚です。麻魚馬時茂麻糍麻魚馬時茂麻糍うなぎが夜お餅をもぐもぐ食べるという一枚です。M の音は日本語のマミムメモとほとんど同じなので発音しやすいですね。モアチはもともとは日本語の餅という言葉から来ている言葉です。名詞というのは夜のこと。台湾語らしい表現です。猪仔拄着大地鼠豬仔拄着大地鼠豚が大モグラに出くわすという一枚です。ビアというのは豚。ドゥは出くわすという動詞です。ドアテチ大きなモグラ。D の音はこれは無気音で息を強く吐き出さないようにゆっくり解放するのがコツです。兔仔透早着剃頭兔仔透早着剃頭うさぎが朝早くからヘアカットしに行くという一枚です。とはうさぎがタウツァというのは早朝のことです。ティータウは頭を剃るとかヘアカットをするという単語です。おじさんうさぎがちょっと眠そうなのが面白いですね。この TH は T の有気音バージョンです。溜めた息を一気に解放させてタという風にタハというぐらいのつもりで発音するとうまくいきますよ。猫仔年尾领奶雞猫仔年尾領奶雞猫が年末にライチをいただいたという一枚です。にゃわというのは猫。本当ににゃうって鳴くんでね、もうぴったりだなと思います。にぼえは年末。にゃ
というのは給料やメダルなどをいただく、配慮するという動詞になります。内地の旬は本当は6月ですね。年末にどうやってもらうことができたんでしょうか。ちょっとそこが気になります。次の1枚に行ってみましょう。铃铛铃铃的来客。鈴铛鈴鈴的来客。竜がずるずるパンツをずり上げるという1枚です。鈴が竜、ランというのはですね、ブカブカのものをずり上げるというニッチな動詞です。連連はブカブカ、ずるずるという形容詞です。来客はパンツのことですね。竜がずるずるパンツをどうにかしてずり上げてる姿がちょっぴり可愛い1枚です。狗仔甲金龜行過。狗仔甲金龜行過。猿がかぼちゃをくわえて歩き去っていったという1枚です。この形は無気音ですので、息を強く吐き出さないようゆっくり解放するカー、ガー、カーという音を心がけてください。猿はガワ、ガーが噛む、くわえるという動詞です。金龟がかぼちゃです。中身が金色だからですね。徛鵝看起去困去。徛鵝看起去困去。ペンギンが歯医者さんに行って寝てしまったという一枚です。キャゴ、ペンギンが看起去、歯医者さんを見るという風に取れますが、これで歯医者に行く、歯医者で見てもらうという言葉になります。困というのは眠るという動詞ですね。覚えられましたでしょうか。これは KH と書くので K の有機音バージョンです。KH になるとクという K の後にファッと息を吐き出す、強く吐き出す音となります。気をつけて発音してみてください。月牛真高葉牛肉。月牛真高葉牛肉。お月様は牛肉を挟むのがとても上手だという一枚です。この G の音は中国語にはありません。日本語にもあるガギグゲ語、いわゆる濁音、有声音ですね。月乳というのはお月様の台湾語の言い方、とても雅で素敵な言い方ですね。チンガオ、ガオというのはこれまた台湾語の素敵な表現で、上手だとかすごいとか能力が高いとかとてもといういろいろ複雑なニュアンスの混じった形容詞です。ギャップというのは挟むという動詞、グーバーは牛肉です。ちなみに台湾で牛肉が食べられるようになったのは戦後のことで、それまでは台湾の人たちは農耕をするのに水牛を使ってきたので、牛は食べるものよりも家畜、友達という扱いだったそうですよ。それでは次の一枚に行ってみましょう。牛nghệ刀金nghệ刀。牛nghệ刀金nghệ刀。黄色い牛が豆をつまむのはとっても難しいという一枚ですね。この NG の音は鼻にかけて発音するとても台湾語に特徴的な子音です。このうんぐというのは黄色い牛と書いて、台湾によくいるオレンジ色っぽい牛のことです。ねというのは挟む、細い長い箸のようなもので小さいものをつまむ時の動詞です。チンゲータオ、ゲータオというのはとても難しいという形容詞になります。鸟仔早頓煮水饺。鳥仔早頓煮水餃。これは CH の音、無気音ですね。
いきなり息をバッと吐き出さないように注意してください。小鳥は朝ごはんに水餃子を作るという一枚になります。チャワは小鳥、ザートンというのが朝ごはん、ズーというのが料理をする、何かおかずを作るという割とオールマイティに使える動詞になります。ツイキャオは水餃子のことですね。台湾の水餃子美味しいのでぜひ食べてみてください。汽滴切菜真凊菜。汽滴切菜真凊菜。これは先ほどの CH にもう一つ H がついた CHH という音です。こちらは有機音なので、チ、チェ、ツァイという風に息をわっと一気に吐き出すように心がけて発音してみてください。山嵐が野菜を切るのがとても適当だという意味になります。チーティが山嵐、チェが切る。菜。これが野菜ですね。チェン菜というのは漢字を見ると素晴らしいにちょっと似ているのですが、実はとっても適当だという意味です。間違えないでくださいね。牛魚熱着来入院。牛魚熱着来入院。はい、子音も残すところあと3枚になりました。もう少しです。頑張っていきましょう。これはイカが熱中症で入院したという意味になります。牛皮がイカ、そしてゾアティオというのが初期あたりという面白い動詞になります。そしてジッインは入院ですね。漢字はそのままなので分かりやすいと思います。この J の音、中国語にはありません。台湾語にはあり、日本語のジャージュージョの音に、近い音となっています。わかりやすいですね。濁音です。菜的小说上新色。菜的小说上新色。ライオンの小説が一番面白いという一枚になります。この S の音は日本語のサシスセソとほとんど同じ子音なので楽ですね。サイはライオン、小説は小説。日本語とも音が似ていますね。ションは一番という意味です。副詞ですね。面白いに当たるのが新色です。最後の子音です。海狗休困行番尾。海狗休困行番オ尾。ットセイが休みながらトウモロコシを焼いているという一枚です。ヒョウクンというのは休むという動詞です。ハンはオーブンなどで物を焼く、食べ物を焼くという動詞。ファンベというのがトウモロコシのことですね。気持ちよさそうに寝ています。はい、こちらで子音は最後になります。台湾語の子音の音一つ一つお分かりいただけたんじゃないかなと思います。それでは次回以降は母音などをやっていきたいと思います。次回以降もお楽しみに。感謝大家收看。再会。